本当に魔女の宅急便の映画が結構好きで、パン屋さんのああいうお店を作りたいなっていうのが本当に昔からあって、そうだからそれだけは崩さないようにしてる感じですかね。
な食感。特に昔の人はそうなんですけど、早くてなんぼっていうのが昔は本当に主流だったので、今でこそこうもうちょっと丁寧にやろうかみたいなになっちゃいましたけど、昔は遅いっていうことは基本悪みたいなノリで、うちの父親とかも経験だったんですけど、その世代になると俺は何時間で何個作れたぞとか、もうその数の自慢とかが本当に当たり前にあったんで、そう昔はもうノリが全然違う。もうバカみたいなあところ結構ない。あ、もうこれも作れてないかな。那須さんはすごい頑張ってました。あ、前のって床ってどうしてるんだろう。1台です。そうだ、1台です。結構県によって状況がだいぶ違かったりしまして、埼玉は本当に密集してる方だよね。どこまでがそのカウントされてるのかわかんないんですけど、生産量とか販売量で多分1、2とかってやってるのがちょっといまいちまあでも埼玉県自体が消費は多い方だとは思いますよ、やっぱり。今までやっぱダメでしょ。ぐにゃぐにゃぐにゃじゃなくて、ちゃんとこう目を出すというか。そう。うちはオープンして16年目かですね。もともと父親の店が30年、40年ぐらいやってて、そこからのれん分けじゃないですけど独立したので、まあ、父のお店はもう年で辞めちゃったんですけど、で自体はそうですね、10年15年だからそんな長くもないし、まあ短くもないしっていう。で隣町というか近所に兄の店もあるんですよ。で兄の店は何年ぐらいか、24、5年ぐらいやってるのかな。もう父親にケーキ屋お前はやっちゃダメって言うんで、高校ぐらいの時に言われまして、でダメって言われたんで、一回普通に大学行って、まあ普通の企業さんに就職一回してるんですよね。で途中やっぱりどうしてもやりたいんだよねっていうんで相談させてもらってて、入れてもらったというか、まあそんなやりたいならいいよっていうんで言ってもらえた感じで、いやでも単純に子供の時からものづくりみたいなのが好きで、ものづくりをするような職場に携わりたいっていうんで
自分この業界に入ったのはもう20代半ばじゃない後半ぐらいか。だいぶ遅いんですよね。大先生。富士山って、はい、いつ撮ったやつでしょう。このあ、うん。このこっちの黒い方が仙台。どっちにせよ三野さんか。どっちにせよ水野さん。なるほど。昔の誰かちょっと調整かけとかないといじゃんでしょ。すいませんなんか。食べれるインクを吹きつけて、チョコレートのプレートになります。イベントとか、あとお客さんから注文いただいて、そのキャラクターとかもできるので、お子さんとかにご好評です。かわいいね。何を自画自賛してるの？あら。大丈夫。14だっけ？使わないです。気をつけます。足りなくなる。世代交代なのかなと思ってそうじゃないんだよ。そういうですよ。使いとかないと。いやでもほらお客さん喜んでくれるからしょうがないよ。もうしょうがないです。どんどん乗せちゃいますけど。
なんでなんだよ、そういう人いらないって。ちょっとこう風に花見るみたいな。かっこいい。うちも昔はこう綺麗なソーナとミルフィーユやってたんですけど、どうしても食べづらくて、ケーキ全体がぐちゃって崩れていくっていう。もう食べやすさを一番に考えたらこんな形になっちゃったっていう感じの。逆にこれをミルフィーユって言ったらそんなのって怒られちゃうかもしれないんですけど、ミルフィーユって普通パイクリームってこう重ねていくんですね。それを重ねないでやるんで、1日経ってもパイがサクサクの状態で保たれちゃうんですよね。ミルフィーユってこう1日経つともう大体夕方になるとこうパイがしけっちゃって全然違う感じになるんですけど、夕方食べても全く同じ味が出せるっていう。フルーツ飾りは基本飾る人のセンスです。自由にやらせてます。その人の裁量っていうか、自分で考えてこういうものを作りたいっていうんで来てるのに、仕事がなんかこう業務的になっちゃうのがとても嫌なので、楽しんでもらいたいなというのが。やっぱショーケース見てて買ってもらえるとこうよしってなりますよね。楽しんでいかないと買っていく側も面白くないんで、そういうなんかつまらなそうに作られたケーキを食べてもやっぱ楽しくないというか、そうなんでなるべく楽しみながら作れるような感じでっていうのを考えてはいて、いいもの作ろうでやろうっていうんでって感じでやってますね。ピーカーコーナーの乗ってるよ。森の中の切り株なイメージ。何言ってんだよこいつみたいな、やめてくんないかな。やっぱちょっと背高い方がいいね。ようやく見つかんない。はい。大沢君が。いや、寿司を握ってもらってからみんな帰る。うん。あ、ちょっと見て。はい、ケーキの方はこちらの2点。ケーキ2点になりますね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあこれ来週の土曜日というかパパがね、見る子よ。大丈夫ですよね。お嫁ちゃんが遊びに来てくれるから、その時に喜んでもらえるかなと思って、くまちゃんのお布団着てるやつとか、お嫁ちゃんに来てくれるとか、友達に持たせるお持たせとかっていう時にはここ美味しいので、必ず来ます。使えないですか？クリームははい、かしこまりました。これがもう10倍以上溜まってた話をしてたんです。シフォンケーキ。はい、ここの話うちはここをよくシフォンケーキを使って美味しいんですよ。柔らかめっちゃ柔らかいですよ。結構そうですね、職場から家の間なんで結構毎回イベントごとにはします。父の日で実家から父が明日来るんで買おうかなと思ってよくホールケーキお願いして買いに来るって感じです。美味しいです。とりあえず仕上げはおしまいで、もう今からもう休憩どんどんローテーションで入っていって、今度は仕込みになっていくので、
ちは結構みんな談笑しながらやるんで、その点がすごいやりやすいですね。私はシンプルなタイプのベイクドチーズケーキが好きです。すごい滑らかで美味しい。しっかり焼き込んでるんで、クッキー生地もしっかり香ばしいので、すごく気に入ってますね。いろいろあって迷っていますけど、一番好きなのは、アラモードですかね。プリンが滑らかな感じで美味しいので、いちごも乗っててアラモードが好きです。個人的なので大丈夫ですか？個人的にはプリンが、釜焼きプリンが好きです。ありがとうございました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 。いらっしゃいませ。フルーツのデラックスシュートケーキ。はい。理解をってことでしょ。本当にお家でみんなが家族団らんでこう食べるのを中心に考えたケーキをやりましょうっていうのがこだわりといえばこだわりですかね。魔女の宅急便ってご存知です？あれに出てくる主人公の女の子が働いてるというか住まわせてもらってるパン屋さん、有名でっていうわけじゃないんだけど、地元の人はやっぱりあのパン屋さんはやっぱり美味しいよねってみんな来てくれるようなお店っていうのがその目標というか、こういうお店にしたいなっていうのがありまして、本当に魔女の宅急便の映画が結構好きで、パン屋さんのああいうお店を作りたいなっていうのが本当に昔からあって、そうだからそれだけは崩さないようにしてる感じですかね。ありがとうございました。いいじゃん、明日わかるよ。
そのぐらいか、これよりちょっともう少し立てたぐらいで1枚。こっちはもう全然全く入り口な状態。ふわっぱなスポンジを作ろうと思うと、まずは小麦粉を減らした方がふわふわになりやすいんですよね。要は小麦粉が入れば入るほどしっかりした生地になっちゃうので、硬くなっちゃってふわふわじゃなくなっていくんですけど、じゃあ単純に小麦粉を減らせばいいかっていうと、そういうそんな簡単な話でもなくて、焼いた時にこう形を維持するための柱がなくなっちゃうので、今度ペシャーンって落っこっちゃうんですよ。スポンジパッと浮いても焼き終わって冷めちゃうとペンって下がっていっちゃうんですけど、じゃあどうやったらその小麦粉を減らした状態でそれを維持させるかっていうのがこの立てる必要性になってくるんですけど、本当に細かくすればその泡が柱の代わりになってくれる感じなんですよね。だから小麦粉をギリギリまで最低限まで減らしてあげて、その分泡で補強してあげるっていうイメージなんですけど、そのためにはもう限界ギリギリまで泡立てて細かい泡を作ってあげないとふわふわにならない。日本独特の文化だと思うんですけど、ふわふわなものをどうしてもお客さんが好むってことが多いので、じゃあそれにはっていうんでなんかこんなやり方ができたみたいなんですけど、このぐらいですかね。これちょっともうこぼれちゃうと思うんですけど、今度わーって立てた後にゆっくりにしてあげると、要は泡立った時の目の粗い泡がどんどん消えてってくれて、今小さい部分だけが残ってくれてる状態だから、本当に細かい泡だけをなるべく残してくれるようなイメージでやるんですよね。多分ここまで徹底してあげるところって結構少ないかも。あんま振るわないんですよ。振るとすごい舞っちゃって、それがどうしても苦手です。こんなもんかね。いらっしゃいませ。個人で一人で買いに来られる方っていうのも、まあ中にはいらっしゃるんですけど、ほぼほぼ家族の方の方が多いですね。
きゃいいのかなっていうんで。使います。られるかなと思って。カツを入れてるのかと思ったらそうじゃない。結構波がある感じか。朝は結構ずっとね、2分。でごくごく一般的なやり方で立てて混ぜて流して焼くと多分今ここの高さぐらいまでもいかないぐらいで止まっちゃうんですよ。細かい泡ってすごい力が強いので噴火するギリギリまでパンパンになるまでこう膨らんでくれちゃうのでスポンジの歯ごたえはあるんですけど、噛んだ瞬間にファファファって消えてっちゃうっていう感じのイメージですかね。ただ硬いっていうだけでもなくふわふわなだけっていうわけでもなくちゃんと歯ごたえがありつつ柔らかいっていうのが面白いかなとは。この業界自体はすごい魅力ある業界だとは思いますよ。やったらやっただけちゃんと帰ってくるっていうのはすごいやりがいありますよね。やらなきゃ入ってこないだけだし、やったらちゃんとお客さんは「あ、美味しいね」とかじゃないけど反応はしてもらえるし。自家製マロンのモンブランタルト。あとレアチーズが1つと、お待ちください。有料のビニール袋はいかがなさいますか？お箱のままでよろしいですか？お決まりになりますが、お待ちください。いらっしゃいませ。ありがとうございます。ありがとうございました。お箱と紙袋にお入れする形になるんです。大丈夫、ビニールなしで。はい、かしこまりました。いたしました。こちらが完成になりますね。でも結構ショートケーキ買うことが多いですね。ね。こちらお間違いないですか？はい。お二人かな？ドア開けますので。